今からくしゃみをしたいと思うんですけども、くしゃみをするときに加トちゃんペをやるとくしゃみが止まるっていう都市伝説を聞いたので試してみたいと思います。いきます。やばい、来そう。止まりました。終わりです。